はい、皆さんこんにちは。榊篤でございます。これはですね、6月28日にですね、こんな記事が出ていたんですけどもですね、睦智昌司さんというですね、ヤフーニュースエキスパート、あのね、僕は現代ビジネスとかですね、週刊プレイボーイとかに、記事書いたらですね、ヤフーニュースに載るんですけども、それはそのワンクッションあるんですけど、直接記事をこうヤフーニュースに入れられる方がいまして、これはヤフーエキスパートと言われるんですから、多分ですね、書いてくださいって言われて書いてるんでしょうね。オリジナルの記事でございまして、睦智昌司さんという方がお書きになってます。これは6月28日に出た記事でして、欧州機関の意識調査結果、地球温暖化を最も恐れているのは中国国民、その3つの理由ってなりまして、地球温暖化を中国人恐れてんのって、あいつら何も考えてんやんと僕は思うんですけど、いや、アンケートの結果、調査結果は結構恐れてるんですって。3つのまとめが書いてあるんで、これ読みますね。欧州投資銀行が行った意識調査によると、生活を最も脅かす原因として地球温暖化を挙げた回答者は中国で 73% に上り、アメリカや EU と比べても高い水準だと。へーっていう感じです。温暖化への警戒とその対策を重視する傾向が中国で大きな背景としては、実際にその被害に遭いやすいことが考えられる。あのね、こう読むの納得できるんですよ。僕もね、62年生きてるでしょ。で、地球は温暖化してるんですよ。私の自分のですね、62年を振り返って如実に思うのはね、京都、私は京都に22歳まで住んでました。で、昔ね、僕がですね、大学生の頃までは京都には年に 2,3 回雪が積もったんですよ。それもこれくらい積もるんですよ。結構積もりますよ。で、京都っていうのはね、皆さんこう盆地やと思ってるんですけど、南から北に向かって微妙にこう上がってるんですよね。微妙に上がってるんですよ。だから京都をね、チャリンコで走ったことのある大学生、京都で大学生を過ごしてチャリンコで走ったことがある人間だと思うんですけど、やっぱり北から、じゃあ南から北に向かうのはちょっとしんどいんですよ、上り坂でね。で、冬になると北の方が寒いんですね。岩倉というところがあって、もうそこは京都の北海道ですけど、北海道で怒られますけどね。で、通りがあって南からこう上がっていくわけですよ。数が多いほどね、南なんですよ。だから九条って京都駅の南にあるんですよ。七条って京都駅のすぐ上にあって、で四条があって、それ真ん中ですよね。で三条があって、まあ、三条通りはあんまりないですけど、で、ゼロ条ってないですけど、ゼロ条は丸太町なんですね。で今出川があって、北大路があって北山ってあるんですよ。北山って言ったらもうね、四条でね、ああちょっと雪積もるかもしれへんなって言ったら、もう北山はこれくらい積もってるんですよ。で、それが僕の大学生までやったんですね。ところが今はね、北山でさえ雪積もらないですよ。明らか温暖化してますね。温暖化したことによってね、そのね、中国人たちはどうなってるかっていうと、洪水に遭うんですよ。だから中国人たちはですね、その洪水を恐れるがあまりにですね、地球温暖化はかなん、嫌やって言うてるわけですね。で、そこについてのですね、こう記述がこうあったんですけどね、特に目立つのが洪水だ。中国では河川の氾濫が2011年段階で1ヶ月あたり 6から8回記録されていた。1ヶ月6から8回もあんのかって。日本は年に何回もないでしょ、河川の氾濫なんて。氾濫って言ったら大ニュースですよね。中国では2011年で1ヶ月あたり6から8回だったのが、2022年には130回、年に何回氾濫してんねんお前らの川って思いますけど、また2023年の夏には各地の気象台で観測史上最高気温を記録し、それに比例して全土で家畜の死亡が相次いだと。つまり彼らはね、中国の特に南の方です。特に南の方にとってはですね、地球が熱くなる、温暖化するということは、洪水で家を失ったり、水浸しにされたりとか、あるいは自分の飼っている家畜がですね、死んでしまったりとかっていうことがですね、起こるから直結してるんですね。
だから彼らは温暖化反対というふうになるわけですよ。まあでも反対って叫んだところでですね、別に温暖化はしていくもんですけどね、地球規模ですから、ただし温暖化を気にしているということですね。で実はですね、中国ってね、割と平らなところも多いんですね、特に海岸に近いところで割と平らなところ多いんですよ。2つ大きな川がありましてですね、なんていうかな、長江と黄河かな、長江は揚子江って言うんですけど、でその2つの川がたびたび氾濫するからですね、平らになって中国平野ができるんですけども、そこって今でも氾濫するんですよ、小さな川はね。そうすると水浸しになるんですよ、南の方はよく。なんでですね、ついに最近もありましたよね、なんか河川の氾濫、50何人死んだと言いますけど、中国の場合50何人死んだということは、その大体10倍以上なんですね、下手したら100倍ですよ。だから500人死んでったら、500人も死んだら日本で大災害でしょ。だからそれが割合ですね、年に何回も起こって年に何回で済むんかな、何十回かもしれません。そういう彼らにとってはですね、地球温暖化はもう喫緊の問題なんですね。で洪水ってね、今にほんまにあったんかどうかようわからんけど、ノアの箱舟伝説ってわけでしょ。あれは旧約聖書にあってですね、間もなく洪水が来るからといって、ノアというおっさんがですね、でかいでかい船を作ってですね、その洪水が来た時にですね、その船にですね、一族老頭を乗せて、家畜も乗せて、それで助かったという伝説なんです。でこれはですね、旧約聖書に書いてある嘘かというふうにみんなが最初思っていたんですけども、どうもですね、地層とかをですね、点検するとですね、それはあながち嘘ではないと、なかったんちゃうかというようなことが言われたりしています。実際その中東に行きますと、あれがノアの箱舟やっていう崖にですね、何かこう遺跡があったりするんですよね。いやー、私は信じるような信じないような。でもそんなね、洪水ってね、よっぽどのね、雨が降るか、もしくはこの東日本大震災の時のですね、あの津波、30メートルとかいう津波が来るわけですよ。死ぬやん、そんな、はっきり言うて。あんなん来たらたまらんでしょう。まあだからそういうことがあったのかもしれないなという気はしますし、たびたび洪水に見舞われてるとね、その地球温暖化は一言ちゃうんですよね。日本という国はね、非常にこの水害対策が行き届いているんですね、私に言わせれば。特にですね、日本で一番ですね、水害対策をしている川ってどこかというと、実はですね、荒川なんです。荒川と、隅田川ですね。まあ、荒川と隅田川は一緒になってるんですけど、そこがですね、日本一ですね、水害対策をしているわけであって、だからですね、明治以降ですね、そんなに大きな水害起こっていないんですね。もう何もかもが流されるような水害ってね、そんなに起こっていないんですよ。津波もね、幸いなことで津波はね、地震と一緒に来るんでですね、人では防げないんですけども、建物を建てることによって津波の勢いをそぐってはできるんですよね。まあ、だからですね、もうそんなに私は心配をしていないんですけども、中国ではですね、このやっぱし温暖化ということでですね、あかん、温暖化したら僕うちらあかんよなんねんっていう、あれがきついというのは意外に不思議でしたね。はい、ということで、ですね、このですね、ヤフーエキスパート、まあなかなか面白いですよこれ、はい、のアドレスを一応貼っておきます。はい、皆さんどうもありがとうございました。